高千穂峡だけじゃない。海線の上を走る30分の絶景旅。宮崎でできるって知ってた？どうもバイスポガイドのしおこです。この他にはできない体験ができちゃう場所は高千穂アマテラス鉄道。今は使われていない高千穂鉄道の高千穂駅から高千穂鉄橋までをこちらのグランドスーパーカートが連れてってくれるんです。事前予約は不可で、土日は早めに行ってチケット買っておくのがおすすめ。トンネルに入ったら可愛いイルミネーションの演出があったり、一番の見どころの高千穂鉄橋に着くと乗務員さんがシャボン玉を飛ばしてくれるの。車両の前後で飛ばしてくれるから端っこの席に座っておくのがおすすめだよ。そんな他ではできない体験ができちゃうアマテラス鉄道。高千穂峡や天岩戸の観光と一緒にぜひ体験してみてね。